こんばんは。対談の時間です。今日は、楽器屋さんのですね、周博さんにお越しいただきました。今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。では簡単にですね、自己紹介、通例なのでよろしくです。はい、セカンドライフなりですね、メインランドの方で、せこせこと楽器を作っております。周博と申します。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。シュウさんの楽器はですね、本当にすごい楽器なんで、私も何本か持ってますけども、本当に、皆さんも、多分使われてるミュージシャンも大変多いんじゃないかと思いますが、シュウさん、はい。いえ、まずですね、シュウさんが、このセカンドライフに入ったきっかけといいますか、その当時のこととも含めて、ちょっとお話しいただければと思いますので、よろしくお願いします。はい。はいですね、私がセカンドライフを、入ったきっかけというのはですね、こう見えてもリアルはビジネスマンでございますので、かなり派手なビジネスマンですよね。あ、犬が。いや、この頭ではやってませんから。はい、あ、そうなんですか。あれなんですよ。日経新聞をですね、毎日読んでるんですが、その日経新聞にですね、そのセカンドライフというのが取り上げておりまして。ありましたね。はい、うん。そこで興味を持って入らさせていただいたというようなところでございました。はい。なるほど。この最初にですね、入った時っていうのは、多分すごくですね、いろいろと、はい、途方に暮れたんじゃないかと思うんですけど、その当時はどうでしたかね。いや、もう、その通り、途方に暮れましたね。はい。この VWBC のようなですね、優しくご案内をしていただくテレビもございませんし、栗尾根さんの素敵な声も、なかなかね、ここへ来てやっと聞こえたというふうな形でございますので、本当に良かったです。はい、はい、その当時っていうのは何年頃ですかね。2007年ぐらいですか。そうですね、2007年ですね。私は4月ゴールデンウィークに、しましたね。はい。あ、なるほど。そうですね。ちょうど2007年の3月ぐらいにもなんか記事とかに出たんですよね、確か。そうですね。はい。うん。その当時ですと、本当に日本人もまだ少なかったし、日本人コミュニティもなかなかなかったような時代じゃなかったんですかね。そうですね。本当に雑誌やその取り上げられた記事で、探すんですけども、行けるところとすれば、桃源郷という古くからあった市民。懐かしい。ああ、はい。長屋ですかね。今もまだあるんですけど、だいぶ変わっちゃったみたいですが、はいはいはい、変わられたみたいですけど、うん、そうですね。ああいったところしか、はい。なるほど。で、その当時、じゃあ、入ってですね、多分、私も長屋とか、稲荷とか、結構うろうろしたんですけど、はいはい、なかなかこうやることがなかったような気がするんですけど、その当時はどのようなことを。もう基本やはり、もうこれも入ったら儀式のようなものですね。キャンプを、はい、私も、はい、探してきてですね。キャンプをされてたんですか。はい、キャンプをしておりました。はい。でもキャンプの目的というのはまた別にあったという噂も聞くんですが、それはどうでしょう。そうですね。基本的にキャンプに群がる女性たちを観察してたのがもっぱら私の趣味でございましたので、はい。なるほど、なるほど。はい。お金よりもそちらを楽しんでいた感じでございます。はい。お金にはならないですかね、なかなかね、キャンプだと。はい、素晴らしいですね。セカンドライフ。素晴らしいです。リンデンドローをもらいながら、はい。リンデンドローもらいながら、女性を観察できると。そういうことでございます。素晴らしいです。あ、素晴らしい。本当に、結構ですね、その最初に入った時に、その中での観察っていうのは確かに面白くて、私も結局中に最初に入った時には誰も友達もいませんし、はい、いるところはなかったんですけど、なんで続いたかっていうと、まず最初は観察をしてて、あちこち見て歩いてて、人を観察っていうんですかね、はい、あれをやってると結構面白かったんで、はい、そうですね、本当に。それこそ当時は本当に私も一般ピーポーなんですけども、はいはい、PC 関連の仕事もしてませんし、実際この何か、なんかコンピューターとかインターネットをずっとやってた人間じゃないんですけど、そういう方も結構多かったですから、そうですね、いろいろといろんな方がいて楽しかったですね。はい、人間観察という部分では。なるほど。
で、じゃあもう本当にね、最初は特にそのコンピューターもやられてなくて、まあ、ビジネスマンバリバリだったというところから、はい、まあその新聞を見て中に入って、まあ女性観察っていうのはありますけども、はい、でも、今ね、お店もやられてますし、もう素晴らしいギターを作りになられたりしますし、はい、そういうことを考えると、はい、いつ頃からその、なんていうんですかね、ものづくりとかそういうものにですね、はい、移ったきっかけとかっていうのもあったと思うんですが、はい。まあ、ずっとキャンプばっかりはやっていてもですね、まあ、女性観察ばっかりすると単なる変態だと思いましたね。いやいやいや、とりあえずせっかくなんで、このセカンドライフについてる機能を全部使ってみようと思ってですね。はい、私は比較的早めに、何かこう、物を出してみて、3D なんてさっぱりわかりませんでしたけども、はい、ちょこちょこ作ってみました。面白かったですね。あ、なるほど。ちょっと はい、IM で番組内でこういう発言しろっていうふうに、お銀さんという方が、指示したんですけど、やめてもらっていいですか？見てらっしゃると思うんですけど。あ、そうなんですか。やめていただいてよろしいですか。はい。なんか、言っちゃまずいことは放送禁止じゃない限りは、ね、話していただいてもいいんですけども。はい、いやいやいや、そういう言葉を、とんでもない女性の方ですけど、はい。あ、なるほど。やめていただきたいところですね。はい。なるほど。なんか、放送を使ってそういうのも初めてですけど、面白いです、ね。あ、申し訳ございません。はい。いや、大丈夫です。でも、生ならではですね。まあ、そういう、はい、生ならではですね。もう生ですから、もうそのまま流れていきますんで、はい、皆さんも楽しんでいただければと思います。はい。はいちなみにその中でもってものづくりをするときに本当にはい、まあこのセカンドオフに入る前まではパソコンというと大して使ってなかったとお話を伺ったんですが、はい、どんなことをやってたんですか。いや、もう本当ですね、いやもう単純にインターネットとメールともう仕事用ですね、エクセルワードしか覚えていなかったですから。はい、おお、なるほどなるほど。いや、じゃあそんな中でもってやってたんですね。はい、おお、そうです、全くわからない未知の世界ですね。はい、いや、それから比べると、今、ここにですね、一本、シュウさんからですね、作っていただいたギターをお出ししてるんですけども、このギター、はい、ちょっとカメラさん回せたら、ちょっと回していただけるといいんですが、このギター、本当にですね、ディテールがすごくてですね、いろいろな、弦一本一本、これつけてるんですよ、弦一本一本ね、そうです、プリムが。貼っております。はい、貼っております。で、いろいろなね、ピッカーにしても何にしても、すごい、凝ったもので、まあ、こんなものがですね、できてしまうっていうのは、すごいなと。もう私も最初に感動しまして。で、見るとなんかすごいたくさんのプリムがひっついてて、これ1個で、多分、200以上いくんじゃないですかね。かなりの量が。200以上ありますね。はい。いうような。まあでも、こういう凝ったもの、本当にね、手の込んだものっていうのは、やっぱそれなりの価値がね、生まれてくるなと。そんな感じで考えてますし、もう本当にそういうのを作られる、いかに繊細な方かなと思ってお会いしたら、なんか時々驚いたみたいな。いや、これは冗談ですけど。いやいや、いいですよ。いいですよ。はい、いやいや、すいません。はい、いや、本当にね、いろいろな面を持った方だなっていうのが、これも見ていただけると分かると思いますが、はい、いや、仕事を見るとですね、その人の几帳面さっていうのは分かります。本当にすごい、きっちりしてる方だなっていうのを思います。ありがとうございます。はい、うん、いや、もう本当に、でも、実際にですね、今は音楽活動もされてるっていう話なんですけども、はい、まあ、実際にですね、いろいろな活動されてて、で、今日はですね、なんかちょっと弾いていただけるっていうような話なんで、もし、時間が、はい、お願いしたいなと思ったんですけど、はい、なんか、無茶ぶりでお願いします。わかりました。これはじゃあ、はい、ちょこちょこと裏の段取りを今、ボタンを押しまして、はい。もうちょい、はい、OK ですね。はい、よろしくお願いします。じゃあ、よろしいですか。はい。はい、どうぞ。やらせていただきます。はい。はい。よろしいですか。はい。やらせていただきます。はい。はい、へい、へい。じゃあ、行かせていただきます。
だぜバイバイ。ダメなやつでワンデルローラーレッスアイシーズンシンキングワンナーエビバビジョーI'm gonna dance where you wanna bruise Where the wind is in the world night So you're gonna hustle Don't you keep it cutting I don't keep you warm Why don't you call me Yes sir50秒だから時間は大丈夫安心してね心配ないあと3分でももう1分ぐらいで終わるよ心配しちゃダメダメほいほいほいもう終わりさ最後まで聞いてくれてありがとう本当にありがとうございます。なんかね、生の音がですねボンボン伝えてきて、なんかその真面目なビジネスマンという先ほどのですね言葉からは想像もできないような、いやいや素晴らしい声でもう本当に驚きました。いやすいません、アドリブしました。いや本当にもうすごいですね。いやでも本当にあれですよね、今ギターも弾かれて、でなんかこのセカンドライフの中でもって音楽をやってそれにこうハマったから、はい、実は家がスタジオになっちゃったという話も。そうですね、はい。このセカンドライフのせいですね、はい、ここの僕の今このボイスチャットしてる部屋は、はい、エレキドラムと、ギター、はい、ベースキーボード、マイクが4本ですね。はい、すごい。いやなんか、セカンドライフを始める前は、パソコン1台ぐらいしか持ってなかったのに、今は何台使ってるんでしたっけ？今、6台、7台目の、この間誕生しました。はい、そうなんですか、今7台もパソコン。ましたね、はい、いやー、はい、こういうふうにハマる方もいる。でも、それをね、楽しんでるっていうところがすごいかな。実際に、シュウさんは、20年前にはプロとして、はい、実際に、活動されてたんですよね。はい、なので、はい、うん。でそれが、まあ、お仕事をされてて、またこうやってみようかなっていうきっかけを作ったということでは、このセカンドライフ、はい、実は新しいね、そういうようなきっかけに作りに役立つということで、本当にリアル自体が変わってしまったっていうのも一部です。本当にシュウさんなんかもそのものですね。そうですね、はい、そのものですね。ひどいことになりました。はい、ひどい、いやいやいや、そういうわけで、皆さん、素晴らしいことになりました。はい、いやいや、はい。いやでも本当に何ていうんですかね、このセカンドライフっていうのはそれだけ魅力もあるし、いろんな活用がまだまだあると、はい、でもやっぱり入っていろいろやってみるってことがまあ一番大事ですね。そうですね、うん、
僕でできたのが皆さん誰でもできると思います。はい。いや本当に、そういう面では、セカンドライフの可能性を自で言っている。まあ、本当そんな感じの、今日はお話を伺って感じました。なんだかんだ言ってですね、はい、時間も迫ってきたんですが。はい、すいません、だらだらと。いえ、大丈夫です、大丈夫です。はい。でも本当にね、まあ、いろいろな形でもっての、活動したり、リアルでも、まあ、最近はリアルの活動も逆に言ったら活発になったっていうことですね、音楽活動が。そうですね。はい。もう忙しくなっております。リアルで今、バンド仲間を連れて、フェイバリットサンデーというバンドも、はいはい、この中でやらさせていただいておりますので。素晴らしいですよね。ぜひぜひ、そちらもいつかライブを見に来てくださったら嬉しいです。はい。はい。はいはい、よろしくお願いします。今、SL6B でちょうどね、リンネン6周年記念ありますけど、そこでも、はい、やってらっしゃるんですよね。で、そうですね。はい、どうぞ。はい。まあ、ビデオスクリーンを置いていただいて、展示スペースで中継していただいているんですが、うん、オーマーの後ろにこう多分今ペーって出てるんですかね。はい、出てます。メタルハート、はい、後ろハート、はい、出てます、出てます。はい、ここのライブイベントがありまして、今日もこの後、22時から、はい、これもセカンドライフの仙台のリアルミュージシャンなんですけども、はいはい、ミクスチャー系のリアルのミュージシャンなんですよ。その方が、セカンドライフで、今回これが初ライブです。お、初ライブ、お、初ライブです。はい。あ、素晴らしいですね。なんか新しいミュージシャンがどんどん入ってくる。逆に言ったら、シュウさんがそういうきっかけにもなってるようなところもあるんで、これからが楽しみですね。はい。私も頑張っていろんな方を支援したいと思います。はい。いや、本当にこれからもよろしくお願いいたします。じゃあ、まあ、セカンドライフの中に、まあ、いろいろなですね、人々が入ってきて、で、新しいね、表現方法とか、新しい、まあ、音楽とか、どんどん増えてくるような感じに活動されているという、シュウハックスさん、どうも今日はありがとうございました。こちらこそ、どうもありがとうございました。はいはい。どうもありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。クリオネさん、結婚してください。はい、ちょっと放送されちゃいましたよ、それ。あ、すいません。